暑い。今日このフルサイズでこれしてたら多分しんどいですあはは。あ、ゆうさんちょっと待って、ゆうさんちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。ああ。それ鶴が。鶴が入ってます。私に絡まってます。はい。ありがとうございます。はい。今一本の手がかかります。ありがとうございます。ゆっくりでいいからね、ゆうさん。はい。
クラッチ握ってで、そうそう、うまいうまい、そうそうそう、うまいうまい、うまいうまい、ありがとうございます。ほら、こう入ってきちゃって、まっすぐ入りましょう。はい。そのまままっすぐ下がるです。まっすぐ。はい。はーい。とりあえずここまで来ましょうか。はい。あ、でも、ガン握りしちゃう、ガン握りしちゃう。フロントはガン握りダメですよ。足が震えています。2センチずつ。全然起きて起きて。体が前に向かっとで余計怖い。うん。うまいうまい。フロント握りすぎ、握りすぎ。握りすぎ。しびりそうでした。本当に今しびりそう。